ほらめっちゃ楽。するね。パッキュ。ん？ありえなかったね。それありえない。今日は全部細かくいかないと燃え切らないと。いつもだいたい燃え切らない。俺もね、あんま喋る動画好きじゃなくて、こういうキャンプは。伊豆の主釣りっていうチャンネル、あれまたナイフ変わってね。え？またナイフ変わってね。そんなことないよ。これ前回持ってきたよ。そう。うん。そんなキラキラしてましたっけ？してたしてた。黒糖。そこそうね。見つけて公園でやってる時はね。チラ見しといてよかったね。くそ。スムーズについてるね。いいね。シュッ。火事です。火力が素人なのよ。扱いが、火を制しきれてないと。浮いちゃったー。浮いちゃったー。水が出てる。マヨネーズ入れる前に焼いちゃったな。いいんじゃないの？焦げるから。してるから。え？してあるから。中に入れてやってみるのは暇だからね。自由だろ。キャンプは自由だ。
かりまくってんだよね。お、いい感じ。うん、うまい。後でいい。これです。バカです。インフルと同じ扱いでいいんじゃないかって言ってるじゃん、医療関係者が。できた。早っ。飲む？まだ水あるよ。うん、まだいいかな。やっぱ落ちちゃうね。ああ、もう全部落ちちゃった。経験値を貯めてるしかないですな。チャンス。近い。オーブンチャンス。あそこの家ってさ、あそこってさ、うん。なんだっけ、温泉だっけ、なんかどっかあるよね。そうなの？確か。大概のことは知恵と工夫で乗り切ります。感じになってくる。相変わらず側近に周りはいる。はちゃめちゃだね。取ってくる？いい具合に倒れてますけど。取ってくる？取ってこれる？取ってこれるだろ。これ以上にクソでかいよ。いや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 。早くしてもらっていいですか？これ無理よ。俺はいけたよ。違う、あなたは靴ちょっと濡れとるじゃん。まあね、靴ぐらいは。使ったらもうびしょびしょだからね。その黒い部分までならいけるから。これ？靴底でしょ？そう。その付け根に水が入んなきゃいいだけだから。もう危ないよ。は？どういうバランスこれ？だって左に行ったらもうこれ。あらあららららあらら。あ、